大人のゲームですか。ということで監督のコーナーの前にまずはですね、ナイト2でもたびたびお送りしているゲームのコーナーなんですけれども、今日実はですね、世界初の128ビットの CPU のゲーム機が公開されたんですよ。でその128ビットといってもわからない方もいらっしゃると思うので、あの普通の家庭用のパソコンでだいたい32ビットということなんで、128ビットのゲーム機というとものすごく本当にものすごく頭がいいゲーム機ということなんですけれども、それは一体どんなものか、まあ、どこよりも早く、そしてさらにそのものがスタジオにも登場します。まずはこちらからどうぞ。5月21日、夢のある話をしようと思います。これはセガの入間尻社長から送られてきた案内状です。果たしてどんなニューマシンが公開され、どんな夢が語られるのでしょうか。まもなく発表会が始まろうとしていますが、もうすでに会場にはたくさんの人と、もう立ち見まで出るというすごい騒ぎになっているんですけれども、ゲーム業界のみならず、たくさんの人々がニューマシンを一目見ようと詰めかけています。本日はここで、私どもセガにおけるコンシューマービジネスのマイルストーンとなるプロジェクトを発表申し上げます。このプロジェクトを私はドリームキャストと名付けました。ここでその新しいプラットフォームをご紹介いたします。これがドリームキャストです。噂の128ビットのニューマシンが発表されました。その名もドリームキャストと、この後その全貌が明らかになります。発表に先立って、私たちはゲームに敏感な人々が集まる街秋葉原で、この新しいゲーム機がどのように思われているか聞いてみました。今よりすごいんができるんやったら、楽しいけどあんま変わらのっちゃうかなっていう感じも。ゲームセンターにあるのが全部できるようになるでしょうね多分。結局はソフトのラインナップによるんじゃないでしょうか。あんまり期待はないですけどね。でもやっぱり買っちゃいますよ多分。多分買うと思います。インターネットとかで簡単にあのセガの本社から配信されて、それを家庭で受信して自分でそのできるんだったらいいなとは思ってるんですけど、とりあえず今のゲーム機なんかより数段やっぱり上のことができないと、やっぱり128ビットとして出す意味がないと思うんですよ。ではここでドリームキャストの映像とサウンドがいかに優れたものなのかを皆様にご覧に入れましょう。こんにちは、入間尻です。今から皆さんにドリームキャストの素晴らしさをお見せします。これがドリームキャストです。これがですね、社長の顔を作った CG 映像なんですけれども、これでデモンストレーションしていただいたんですが、これはムービーではなくてコントローラーで自分でこう CG を動かしたりとかもできるんですよ。でこれこういうこともできちゃうんですよね。そして、これはクリスタルですよね。こんなこともできます。発表会の後、こちらの別でパーティーが行われているんですが、ご覧のようにすごい人、人、人という感じなんですけれども、特にですね、あちらの、ドリームキャストのデモンストレーションが行われているところがすごい人だかりになってますが、体験できるということなので、早速私もやってみたいと思います。うわ、何これ、すごいじゃないですか。全然操作難しくないんですね。ただ本当にボタンをピッピ押してこれを回すだけで、実際にこういう最新の CG 映像が自分で操作することが楽しできると。うわ、はい、なんでこれ、ハニワみたいになっちゃった。うわ、すごい。うわ、すごい。それでは皆さん、ごきげんよう。ということでですね、こちらがですね、そのドリームキャストなんですよ。本当特別に貸していただいて今ここにあるんですけれども、これ比較するものはないかよく分かんないけど、他のゲーム
機と比べて性能の割には全体的に小さい、小さい、セガサターンよりも本当に小型ですよね、うん、コントローラーと見てもこちらがですね、うん、あのビジュアルメモリーといって小型ゲーム機なんですけれども、うん、これ同時にあの公開されたんですよ、うん、そうなんです。これがコントローラーの中に入っちゃった。そうなんです。これが、このコントローラーに接続できて、うん、これであのデータ交換もできるし、データを移してゲームしたりすることもできたりするんですよ。そしてあのこちらの、このハードでですね、どういうことができるかといいますと、うん、あのモデムが内蔵されてまして、うん、でネットワーク対戦っていうんですけれども、例えば家にいながら電話回線を通じて本当にあの他人と勝負したりすることができてしまう、うん、本当に日本だけじゃなくて世界の人とも。デモンストレーションの映像でね、はい、入り混じり社長が出てきたでしょ、はいはい、あの映像っていうのはこの128ビットじゃなきゃできない絵なんですか、あれは。その近い、当然そうなんでしょうね、そうですね、64ビットで近いものができてたらしいんですけれども、うん、あのゴルフボールになってたあのモーフィング技術っていうんですか、 あれは本当にあの128ビットじゃないと、まあ、ここまで綺麗にはできないと、ということなんですね。でも社長の顔をデモンストレーションに使うなんかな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 か面白い勝負に出たって感じですよね。ポイントあんだけ集まったって世界で初なんでしょ。そうです。つまり、はい、すごいことだね、考えてみて。今この世界だ、日本は世界だ、はい、世界ですもんね。こういうのもちょっとどんどん売ってさ、景気よくしたりなんかしてほしいな。いやいや本当そうですよ、ね、人狙ってるんでしょうね、メーカーもね、うん、こんなにものすごいもの出てるんですが、うん、まだゲーム機というのは、うん、あの8ビットのファミコンから始まって15年しか経っていないんですけれども、そのゲーム機自体がどういう進化をしてきたのか、こちらをご覧ください。家庭用ゲーム機をずらーっと並べてみたんですけれども、まずはこちら、皆さんもおなじみの8ビットのファミリーコンピューターなんですけれども、このゲーム業界を開拓したと言ってもいいゲーム機なんです。そしてこちらの2台は第2世代と言われている16ビットのゲーム機なんです。このメガドライブは10年前に発売されたものなんですけれども、今私がやっているソニック・ザ・ヘッジホック2というソフトなんですが、全世界でおよそ750万本も売れた名作のソフトなんですよね。この画面なんですけれども、見ての通り平面で二次元の世界をキャラクターが動き回るというゲームなんですが、今となってはちょっと、まあ、懐かしい感じがしますよね。そしてこちらの3台なんですけれども、Nintendo64、プレイステーションと、そしてセガサターンと、こちらは第3世代と言われる最新のゲーム機なんです。このように32ビットのゲーム機になると、3次元の立体的な映像でゲームを楽しめるようになったのです。このバーチャファイター2というね、このゲームなんですけれどもね、本当にね、ゲームセンターでやっているかのように楽しめるソフトなんですけれども、本当にこのようなね、ゲームを一度やってしまうと、こちらの16ビットのゲームだとちょっと物足りないような感じがしますよね。そして今回発表された128ビットのドリームキャスト、現在はまだデモンストレーションでしか公開されていませんが、今後どのようなソフトが出てくるのか楽しみです。必ず皆さんの夢を形にできます。今まで、世の中になかったようなジャンルの、ゲームソフトかどうか分からないようなものも含めて、非常に広いバリエーションのタイトルがたくさん出てくるだろうと。実際に我々のツールを手に入れた各社さんはですね、もうあの大変驚いてます。で、非常に、まあ、意欲的に開発を進めていただいております。業界内のゲーム機のシェアはズバリ目標はどれぐらいを目指していらっしゃいますか？ 50% 以上です。これ大変なことですね。 50% を目指すということは、ねね、皆さんご存知だけど、現在はそのプレイステーション独走中ですよね、はい、本当もなんかこんなあの一人勝負いいのかって感じするけど、うん、でも15年ぐらいで、うん、最初の10年は圧倒的に任天堂かな。そうですね。でもね、監督ね、そうです、そうです。でもね、ソニーだってね、たった3年前にスタートしたんですよ。で、去年2年前からこうなり始めて、今はもう圧倒的な勝利でしょ、うん、だから分かんないんですよ、これ。だから任天堂はずっと餌になっちゃったんだな、そういう意味じゃ、きっとみんなが研究してったんだろうね、どんどん。でもこの128ビット機が何かのきっかけになるって可能性が大いにありますよね。ね、そうですね。ソフトがどうなるのか、うん、ちょっとソフトアースのね、そうなんですよ。で、具体的な、うん、まあ、お話はちょっと発表はなかったんですけれども、うん、まあ、同時にね、セガで 2,3 タイトル、ソフトアースで 2,3 タイトル、まあ、出るんじゃないかということで、うん、まあ、2,3 ヶ月以内で、まあ、数を増やす予定だということは、その価格もですね、ちょっと発表はなかったんですけど、大体
大体2万から3万の間っていうのそのぐらい、2、3万ぐらいで出したいと従来の値段とそんなに変わんない、うん、そうですね、じゃあ勝つじゃん、11月の20日ですよね。そうなんです、ね、発売なんですよね、本当にこれからどうなる。それでね、ちょっとみんな、はい、お気づきの方もいらっしゃると思うんですよ。それ面白いね、何やこれね、今日の朝日新聞の朝刊なんですけどね、ちょっと見てください。瀬川、これあれですよ、瀬川は倒れたままなのかという非常に刺激的なコピー。それでこの下の絵を見ますとね、やっぱこれ戦国時代という感じで、戦場でこの瀬川の旗なんかがあってね、これもうね、死んでますよね、敗北を意味してますよね。だけどこれはただ勝つ目的で作ってるよね。ただこの下、次見てください、多分明日の広告に続くとか、これはね、結構面白い広告ですね。楽しみです。明日の朝が続くっていうの、明日何を言うか、ちょっと注目したいですね。やっぱり負けましたってそんなことないそんなことないですよね。この人が僕と立ち上がるんですよ。なるほど。